簡単に言うと市場挟んでるよね。市場を。で、まあちょっと例え話ちょっとしようかなと思うんですけど、俺結構例え話しますんでね。例えばその A 社と B 社があるとします。で、A 社と B 社があって、A 社の経営陣で何があったかっていうのは B 社は知らないよね。ここね。A 社の経営陣同士で何があったトラブルは知ったことじゃねえんだ、こっち。B 社は。B 社は俺。A 社はミサカ。ね。経営陣で何か揉め事があったんでしょ？ B 社関係ねえから、そもそも。もちろん、ね、その代理店なの分からない、他の関係者の、まあその、風神サイドも関係ない話なんだよ。A 社の揉め事に B 社のサーバー高しチャンネルと風神関係ねえんだよ。そもそも。で、A 社と B 社が、共同開発しましょう。いい商品を提供しましょう。ね。エンドユーザーにいいものを届けましょう。はい、配信です。コラボして配信でしょ？共同でいいものを作るんでしょ？コラボでしょ？ A 社と B 社で会社で言えば物なのかわからない。サービスの提供かもしれない。でも、いいものを作る、コラボする、自立し合った者同士、上下関係なく A 社、B 社が共同に出資し、そしてその商品を作るっていう行為に置き換えて欲しいんだよね。で、B 社は、サーバー高橋チャンネルは、簡単な話で、人材不足だったわけ。うちモデレーターいねえな。役員クラスいねえな。で、そこで、ね、A 社ですごく頑張ってる人選を、まあ、そこでどういう名前言おうか、詳しくは知りませんけど、提できますが、その人を、いわゆるヘッドハンティング、採用したわけです、B 社は。ね。自然の流れよね。で、A 社で頑張ってたわけだから、B 社に、ね、ぜひうちで、っていうことで、電話をし、うちでモデレーターやってもらえませんかっていうことを打診して、受けてくれたのがアクションです。これいいよね。で、A 社と B 社で共同開発し、いい商品を作っていこうねっていうさなか。ね。そして、その商品を提供するにあたって、具体的なプランニングをしながら、話を進めてるさなかに、A 社の取締役社長が持ち出してきたのは、A 社で起きた、要は、人間関係、内下場だったりとか、わかんない。企業の、その会社の中は知らねえよ。B 社関係ねえことだから。そこの市場を持ち出して、お前の会社にうちの元従業員がいるよな。なあ。その従業員、謝罪させろ！慰謝料請求させねえと、この商品は作らねえって言い出したんだよ。A 社が。これわかる？例え話しなきゃわかんねえかな。社会経験が全くねえから多分わからねえと思う、彼はね。ずーっと逃げ続けた人生で来たんだろう、きっと。だけどさ、よく考えてほしいんだけど、A 社のさ、問題なんかうち関係ねえんだよね。風神株式会社も関係ないのよ。サーバー高橋株式会社も関係ねえんだよ。A 社の取締役社長と B 社の取締役社長の俺が共同開発でいい商品を作ってリスナーに提供していこうねっていう矢先に A 社の市場を持ち出して本人のそしてその市場を持ち出してお前んとこにいる元従業員に謝罪しろ金払えその天パを俺が払ってそして残りのね 90% は株式に還元するっつう話だよこれまかり通ると思いますわ、これ。